読書の時間は終了。え、はい、皆さんこんにちは。おーい、今回は仮面ライダー01フィッシュソーセージ第3弾を開封していきます。このねフィッシュソーセージの中にはガンバライジングカードが1枚入ってますんで、どんなねガンバライジングカードが出てくるのか開けていきたいと思います。そしてねラインナップは全8種類あって、今回10パック買ってきたんでコンプリートできるんじゃないかなと思います。コンプリート目指して頑張ろうね、はるくん。うん。はい、ということでねコンプリート目指して開けていきたいと思います。うん、プンプン。あ、誰が出てきた。一発目からは仮面ライダー01シャイニングコッパーが出てきました。そして裏はこんな感じです。それじゃあ2パック目開けてみて。誰だ次は。お、2パック目からは仮面ライダー01シャイニングアサルトホッパーが出てきました。うん、01ボンバーってね。そして裏はこんな感じになってます。それじゃあ3パック目そこからいく。キッキーブリッパン。3パック目からは仮面ライダーランページバルカンが出てきました。技はランページライズレッグって書かれてますね。そして裏はこんな感じです。それじゃあ4パック目どれ開ける。サウザーとメタルクラスホッパーまだ出てないよ。ビビーパー。あー、すごいすごい、あれだ。4パック目出てきました。ついにこの裏面に書かれている豪華白押しデザインの仮面ライダー01メタルクラスホッパーです。やったじゃん。技はメタルクラスタストレートって書かれてます。裏のね技はメタルクラスタストライクになってますね。よかったね、はるくん。5パック目開けてみようか。5パック目からは仮面ライダー001が出てきました。001ライズキックになってますね。そして裏はこんな感じで001ライズブレイクって書かれてます。コンプワンコロコロハーンになってるよ。6パック目開けてください。キック、何が出てくるかな。あ、かぶっちゃった。うん。しょうがないね、絶対かぶるからね。6パック目はハルクの大好きな001かぶっちゃいました。残念。勝った。勝ってはないね。それじゃあね7パック目開封してください。見せて見せて。ジン。あ、ジン出てきた。7パック目からは仮面ライダージンバーニングファルコンが出てきました。技はバーニングライザーパンチになってます。そして裏はねバーニングライザーストライクになってますね。それじゃあ8パック目開けてください。ゲゲゲー。え、これ誰だ誰だ。ジャイハー。あ、サウザー出てきた。8パック目からは仮面ライダーサウザーが出てきました。サウザントブレイクになってます。裏面はサウザンドデストラクションって書かれてますね。今ね8パック開けて7種類のカードが出てきてます。あと1種類、はるくん、あと1種類でコンプリートだよ。コンプリートできるかな。ここで見事に決めたいね。キョウキョウ。え、ちょっと待って、かぶってない。うん、本当に決めた。すごい。9パック目からは仮面ライダー1型ロッキングホッパーが出てきました。技はね1型飛行剣って書かれてます。カンフーみたいだね。そして裏面はロッキングジエンドになってますね。やったね、コンプリートじゃん。それじゃあね最後10パック目。いやいや、準備。あ、いいじゃん、サウザーじゃん。最後はね、
仮面ライダーサウザーが被りました。うん、はい、こんな感じでね、仮面ライダー01フィッシュソーセージ第3弾10パック開けてコンプリート見事にしました。それもね、仮面ライダー01メタルクラスターホッパーの豪華箱推しも見れたし、あと大好きなね001とサウザーがね2枚出てきたんで、今回の結果はねめちゃめちゃ良かったんじゃないかなと思います。でも残念なお知らせがあります。え、今日の晩御飯これ、今日の晩御飯これ、フィッシュソーセージ1杯。それでは皆さん、また見てくださいね。バイバーイ。